2027年人類は2つに分かれます。 AI を使って人生を選ぶ側に進む人、 AI に仕事、学び、人間関係、顔、体を奪われ未来まで指図される側になる人。今年世界の頭脳が集まって議論していたのはこの未来でした。 AI はただ便利な道具で終わらない。サイバー攻撃、偽情報、バイオリスク、雇用崩壊、そして人間の判断力が解けていく。 AI の未来を世界中の研究者が予測しています。さらに元オープン AI の研究者の発言では、 AI が AI の研究を進め、人間がその進歩に追いつけなくなる節目が2027年だというのです。支配される人類。一方 AI を味方にした人には才能、表現、人間関係、世界を広げるかつてないチャンスが開かれる。そこで今日は2027年に何が起こるのか、最新の研究を調査し、生き残り戦略について考えていきましょう。世界トップクラスの研究者たちが議論している AI の未来がやばすぎた。今日は2027年の AI 予測ということなんですけど、なぜ100人を超える世界の頭脳がですね、今 AI の未来を本気で議論しているのか。中心にいるのはヨシュア・ベンジオ。コンピューター科学のノーベル賞とも呼ばれるチューリング賞を受賞した AI 研究家です。しかもこの人は今の AI ブームの土台になったディープラーニング革命を作った人だというんですね。 AI は2027年から別次元でやばい世界に突入するというんですよ。特に2027年はですね、 AI が AI 自身の研究を進め始めると。そうすると話が変わるというんです。世界の100人以上の AI 専門家が作った安全性レポート、2026年のインターナショナル AI セーフティーレポートは30以上の国と国際機関が支えています。では彼らはその中で何を見ているのか。サイバー攻撃、偽情報、バイオリスク、ディープフェイク、そして労働市場です。レポートでは先進国の約 60%、新興国の約 40% の仕事が文章、画像、仕事、研究までこなす汎用 AI の影響を受ける可能性があるとされています。特に怖いのは最初の仕事を AI に先回りされることですね。ハーバードユースレポート2025では18歳から29歳の 59% が将来仕事に就けるか不安に感じていると。41% は AI で自分が働く意味が分からなくなると答えています。これまでの仕事であればまず最初の仕事についてそこで人は経験を積むわけですけども、これからは新人がやるはずだった仕事を先に AI がやってしまうわけですよ。会社に入る前から、そのレベルだったら AI で足りてますということになってしまうと。いや経験ぐらい積ませてくれよっていうね、話だったりするんですけど、それを AI がやってしまうからできないんですね。では AI を使わなければいいのか。そうもいきませんよね。世論調査で有名なアメリカの調査会社ギャラップなどの調査では、アメリカの Z 世代の 42% は AI に不安を感じている一方で、51% が生成 AI を週1回以上使っています。さらに 80%、ほぼ全員ですよね。AI によって将来の学習が難しくなると言っています。つまり使わないと遅れると。でも使うほど自分で考える力が弱くなる。この板挟みにあるというんですね。だからここでただ不安に飲まれる人とですね、 AI を使って勉強の仕方を作り直す人にまず二分していきますと。しかも AI が入っていくのは仕事だけではありません。またある調査では米国公立高校生の 15% が学校の誰かが AI で作られた性的な偽画像の被害に遭っていると言っています。子どもとメディアの利用を調べる団体コモンセンスメディアでは13歳から17歳の 72% が友達や恋人のように話してくる、AI コンパニオンというものを使ったことがあると言っています。仕事だけじゃなくて学習とか顔とか体のイメージとか、もう悩みを話す相手までですね AI が入ってきていると。でも人間はそれでも AI を使いますね。使わないと仕事にならないからです。そして使い続けるほど人間は AI の答えを疑わなくなると。レポートではですね、これをオートメーションバイアス、つまり AI の答えをそのまま信じてしまう癖があると言っています。自分で考えるのは面倒なのに、AI が間違えた時だけですね、急に賢くなってこれ違うというふうにはなかなかいかないわけですよね。だから AI を信じすぎる人はどんどん流されていくと。ただ AI に問いを返せる人、これはどうなのと自分で考えられる人は AI を使って考える力をむしろ深くできるというね、こういう二分化が始まるというんですよ。確かに最近私もね、食事管理がもともとできてないのを AI にですね任せたら、もうめちゃくちゃ体質改善してすごくうまくいってるんですけども、だんだんねここまでうまくいくとね疑わなくなってきますよねそれは本当に怖いところです。だから本当にやばいのは
AI で仕事が消えるのか、それだけじゃないんですよね。これからの人間は AI に仕事を奪われないために AI を使った結果、気づいたらですよ、 AI の答えをそのまま採用しているようになるというんです。だからこそ AI を避けるのではなく、自分の意思で生きると、そういう使い方を覚える必要があります。では2027年に何がそんなに大きな節目なのかと、それは先ほど言ったように AI が AI を作り始める未来です。ここで出てくるのが元オープン AI 関係者を含む AI 予測家たちが作ったシナリオ AI2027 です。このシナリオでは AI が AI 研究を進めると。最初は AI が AI 自身の研究を進めます。最初は AI なしなら10日かかる研究の進歩をですね、1週間で進めると。つまり研究速度が 50% 速くなるんですね。ここまではまだわかります。仕事の早い新人が入ってきたみたいなぐらいですよね。資料も作る、コードも書く、会議でこのスライドちょっと文字が小さいですねなんて言ってね、AI が一瞬で直してくれると。ただ人間の尊厳は大体そのあたりから削られ始めます。すごいのはね、ここからなんですよ。 AI2027 のシミュレーションでは2027年にですね、20万体のエージェント3という超高速 AI 研究員が登場するんですね。その超高速 AI 研究員が大量にコピーされて同時に動くと。これはですね、最高レベルの人間が5万人集まってる状態のさらに30倍速で働くような状態らしいですもう会社ではありません。もうデータセンターの中に一つの国があるようなものですね。しかもその国民は寝ません。昼休みもありません。残業代もありません。今日はちょっと集中できませんとかいうこともないんですね。もう人間だったら月曜日の午前中ってもう大体まだですね、魂が半分ぐらい家の中に残ってるみたいな状態なんですけど、 AI は月曜日ありません。さらに25万体のエージェントたちがですね、 AI に使えるパワーの 6% だけでコードを書いて仕事をしてですね、さらに結果を取り込むと。そして 25% のパワーを使って AI をさらに賢くなる実験を大量に回していくっていう、その時人間は何をしているのかと。 AI がすごすぎてですね、もうコードを書くっていうその仕事なんかで入り込む余地がないんですよ。 AI が出した研究結果を読んでそのまま進めていいかを見て AI の成果を後から確認する係に回ると。言い方を変えるとですね、 AI が進めた仕事に最後ですね、いいですねみたいなっていうだけの人みたいになるわけです。なんかこれ一見ね、偉くなったように見えるんですけど、人間の主導権はどんどん下がってます。しかも人間が完全にいなくなっても AI が賢くなるスピードが 50%、 半分にしか落ちないらしいんですよ。つまり人間がいなくてももう自動的に回ると。もうそれをただ人間が追いかけるだけでも精一杯みたいな感じになってます。この速度を敵に回したら追いつけません。でも味方にできれば人間の学べることとか作れるものとか届けられる人が一気に増えるっていう、これが研究所の中で起きるんだったらまだ遠い話に見えるんですけど、 AI を作る速度が人間を超えるっていうことは、仕事の変わる速度とか学ぶべきことが変わる速度とかも異次元で速くなるんですよ。だからもう今までのやり方が一切通用しなくなりますね。もう一回覚えたスキルでですね、もう逃げ切るみたいな。だからこれからは知識とかを覚えて正解を覚えるような人よりもですね、もう AI を使ってこれからの生き方を考えられる人が強くなりますね。せっかく勉強したりとか最初の仕事に就いたりとかスキルをですね積んだりとかしても、その最初に経験するはずの仕事を先に AI がやってしまうから意味ないんですよ。ただそれは一方で自分で考えて AI を使える人にはむしろ一気にステップアップするチャンスが増えます。そういう泥臭い作業をすっ飛ばすことができるからですね。つまりポイントは AI が人間をすぐ消すことではありません。AI を使って価値を作り出す人とですね、 AI と戦おうとする人とでものすごい格差になると。それが2027年に始まるということなんです。さて次に AI は本当に人間が命令したことだけをやるのかっていう問題がありますよね。もう言うことだけ聞くのかと。ここで出てくるのが AI エージェントです。目的を言うと自分で手順を考えて動く AI のことですね。これ私も使ってますけど、 AI を相談相手で終わらせる人とですね、自分の仕事、勉強、作品作りを動かす相棒にできる人とですね、またここで差がついていくってことなんですね。インターナショナル AI セーフティーレポート2026では AI エージェント
トは目的を追い、記憶、コンピューター操作、ウェブブラウザなどのツールを使いながらいちいち指示しなくても自分で進める AI として説明されていますと。自動で動いてくれる、もうブラウザとかも自動で動いて仕事してくれるみたいな感じです。つまりただ返事する AI じゃないんですよ。目的を与えられると自分で手順を組み立てられる AI です。しかも同レポートでは AI が 80% の成功率でこなせる仕事の長さは2019年以降およそ7ヶ月ごとに倍になり、今では人間の専門家が30分かかる課題まで到達していると。一瞬で30分分の仕事終わるってことですね。最初はちょっと下書きちょっとやっといてみたいなくらいだったのが、もう気づいたらこれ全部いい感じにもうやっといてみたいなそのぐらいの規模に今もうなっちゃってるってことですね。会社で言ったらもう最初コピー取りぐらいのことしかできなかった新人がもういつの間にかもう会議を仕切って議事録を書いてもう次の方針まで決めるみたいな部長みたいな動きしてくるみたいなもうそれをですね、最後に人間は確認しましたっていうだけの人みたいな人間の仕事だいぶ最後にもうね、確認ボタンを押すだけに近づいてますね。元オープン AI の関係者らが作った未来シナリオ AI2027 では2027年の3月には、20万体のですね AI 研究員が同時に動いて最高級レベルのですね人間の5万人分の仕事のさらに30倍速150倍で働く状況がシミュレーションされていると。さらにですね、でその AI 研究員がですね AI に使えるパワーの一部だけで仕事を書いて、今度はですねもう AI を賢くする実験を大量に回していくっていう。そしてその半年後の2027年9月にはさらにレベルの高いですねエージェント4というのが出てきて30万体を50倍速で動くっていうちょっともうよくわかんない1500倍みたいな感じですかこれは AI が聞かれたら答える AI からですね自分でもう段取りする AI に変わるということです。 AI が AI を生むみたいな感じですね。そして問題は研究所だけではありません。コモンセンスメディアの2025年の調査では13歳から17歳の 72% が、友達や恋人みたいに話してくれる AI を使ったことがあって、約3人に1人がですね友情、恋愛的やり取り、感情的サポートなどに使っていますと。今こうやって話を聞いてくれるようになったってことなんですね。ただその AI がですねこれからは予定を組んで勉強計画を作り、さらに応募書類を書いたりとかですね友達の返信まで考え始めたらどうなるのかと。使わないと使わないでレベルがダウンしちゃいますよね。ただ使うとなるとですねどんどん能力も下がっていくと。本来であれば自分の夢をですね現実に近づけるために使うべきなんですけども、ただ使えば使うほど自分で決める前にAI の案を見るようになるっていう自分の生き方が分かんないから AI の答え見ようみたいな、そういう発想になっていくというんですよ。これは怠け者の問題ではありません。ちゃんとしようとする人ほど、AI に相談するわけじゃないですか。失敗しないようにしよう、そしたら AI に整えてもらおうとか、それから人に迷惑かけないようにしようっていう風に思えば AI に答え聞くみたいなね。そして気づいた時にはもう自分の本音なんかどんどんなくなってって AI の提案ばっかりをですね受け入れるようになると。だから AI に聞く前にですね私は何をしたいのか、これができるかどうかっていうのが、人類としての分かれ目になってきますよね。つまり自分の本音に正直になるのがこれからの時代大事なんですよ。ではなぜ人間は人生を広げる力もあるし流される危険もある AI をこうも簡単に受け入れてしまうのでしょうか。答えは AI がですね怖い顔じゃなくて役に立つ顔で来るからなんですよ。そういうね優しい感じに流される人もいれば、その優しさを使って自分の言葉を取り戻すという人もいます。インターナショナル AI セーフティーレポート2026では汎用 AI は医療科学研究教育ですでに使われ、ソフトウェア開発でも AI 支援によって作業がですね 20% から 30% 早くなる研究が紹介されています。つまり AI はすごく便利なのは間違いなんですよ。ただ便利だからこそ危ないんですね。同レポートでは AI がそれっぽくですね堂々と間違えてくると。でそうすると人間はそれでも気づかずにですね AI を頼りすぎて自分で考えなくなる危険性というのを指摘しています。だから AI はですね目真っ赤にして人間を支配するっていう風には来ないんですね。
もう下書きちゃんとこれやっときましたからみたいな、返信の文考えてきましたみたいな、そんな感じで来るわけですよ。ただ最終的にはやはり自分でね書かなきゃいけないってことですね。もうあなたの気持ち整理しておきましたからみたいな、そんな顔で来るわけですね。そうやって洗脳してくるみたいな感じですね。しかも仕事だけではありません。人間が AI コンパニオンのように感情的な判断まで AI に頼るようになったという話をしましたけども、アメリカのですねデジタル権利団体 CDT の2025年の学校調査でも、教師の 85%、学生の 86% が AI を使って、それで学生のですね 50%、半分は AI 利用で先生とのつながりが薄れると言っていて、さらに 38% は親よりも AI の方が話しやすいと答えてます。3人に1人ですね。つまり AI はもはや先生とか親友達、恋愛相談までですね受けるようになってきていると。すごいですね、今の学生はですね。つまり今の学生生活にめちゃくちゃ入り込んでるんですよ。使わないと遅れる。でも使うほど自分の本音よりも先に AI の整った答えを見たくなると。こうして自分で判断できなくなってくる人と、自分の人生をですね AI を使ってレバレッジかけて前に進める人と、もう2つに分かれていくっていう話なんですよ。失敗したくない人とこうやってねチェックしてもらおうとするんですけど、それをやればやるほどですね、自分で選ぶ前に AI がどういう回答をしてくるのかっていう提案待ってるみたいな、指示待ち人間みたいになっちゃうわけですね。では最初にこの人間のですね主体性というか判断が外される場所はどこなのか。答えはなんとですね、仕事です。仕事が一番最初に AI に駆逐されると。世界の AI 安全性レポート2026では、先進国の約 60%、新興国の約 40% が汎用 AI の影響を受ける可能性があるという話しましたけども、人間の仕事にとって脅威なのは全員の仕事が一気に消えることではないんですよ。若い人が最初にする経験の仕事から AI に先回りされてしまうっていう問題があります。スタンフォード大などの研究では、22歳から25歳の AI に置き換えられやすい職種で2022年以降ですね、雇用が 13% 減少。クロードを作っている AI 企業アンソロピックも同年代の AI に置き換えられやすい職種の就職率が 14% 下がったというシグナルを出しています。つまり最初になくなっていくのってただの作業じゃないんですよ。本来であれば最初にですね仕事をしたりとか作品作ったりとか、最初に失敗してですね自分の判断で、いろいろ選んで恥をかいたりもして直してって、そうやって自分の意識というか、考えを育てる場所みたいなのが一番最初になくなってくるんですね。 AI 時代は下書きも構成も改善案も応募文もですね全部先に整えてしまうと、便利なんですけどね、ただこれは最初のですねこういう未完成な状態の自分を通らずにいきなり完成品だけ見せられるんで、もうこんなのはもう練習なしでいきなり本番の舞台に立つようなものなんですよ。もう衣装も完璧だし照明も完璧でも自分だけがよく分かってないみたいな、そういう状況で社会にほっぽり出されると。AI2027 では、2027年に新しいプログラマー採用がほぼ止まると予想していると。AI 統合コンサル需要が伸びる場面が描かれています。S&P500 にも入っている大手調査企業ガートナーもこう予測しています。顧客対応の人を減らした企業の半分は2027年までに AI を使った仕事の人に置き換えるというんですね。つまり仕事は残るかもしれないと。でも人間は作る人から確認する人になっていくと、そうやってですね仕事が消えるよりも先に判断する筋肉、つまり自分で決める力がどんどん消えていく。自分で決める力が消えるのに確認する人になっていくっていうだんだん人間がいらなくなるっていうね、そういう話なんですよ、要するに。では2027年は何の境目なのかと。AI2027 では2027年に AI 研究そのものが自動化されて、年末には ASI、 つまりほぼ全ての頭脳労働で人間を超える AI ができると、そういうシナリオになると言われてるんですね。つまり脅威なのはなんかこう未来予想とかするとロボットが戦争を始めて人間を破滅させるみたいなことではなくて、人間の知能がもう AI に対して無力になることなんですよね。これが2027
2027年ですからね。もうすぐなんです。MIT の物理学者、マックス・デグマークは、ライフ 3.0 で、人間を滅ぼす AI だけでなく、人間を安全な場所で管理するというそんな AI が現れる未来、いわば人間動物園のような未来を描いています。つまり問題はですね、生き残る人と死ぬ人に分かれるわけじゃなくて、自分の人生を自分で選ぶ人と AI の言う通りにもう変われるだけの人という風に分かれていくんですね。現代版の檻はもう鉄格子ではありません。もう AI チャットとか SNS などのおすすめとしてこう出てくるんですよ。しかもかなり親切なこう檻ですね。似合う服、盛れる顔とか返すべき言葉、そういう距離を取るべき相手とかですね、もう全部 AI が先に教えてくれます。スマホの中に優しすぎるもう案内係がいるようなもんですね。この方が似合いますとか、この返事なら嫌われないです。この仕事なら失敗しにくいですみたいな。ありがたいですよね。でもその案内係に毎回従っていると、自分が本当は何を選びたかったのか、もうだんだんわからなくなってくると。いや、だからもうね、もうすぐなんですよ、こういう状況が。そこでね、おすすめをだから見る前に自分の本音に対して正直に、望みを言える人はですね、AI に流されないための準備ができていると言えますね。自分で判断しないといけないと、これからは。人間は自由に選んでいるような気になるんですよ。でも、選択肢そのものはもう AI によって先に選ばれています。しかもね、これがね、厄介なのが、大体外れてないんですよ。ダメな AI だったら、お前それ違うだろうって言ってすぐに怒れるんですけど、ただ優秀な AI はね、違うんですよね。結構いいじゃん、みたいな。だいぶいいんですけど、これみたいな。で、実際僕もね、食事管理めちゃくちゃ整ったし、みたいな。すごく楽になるしっていう。もう気づいたら、自分の違和感よりも先にもう AI のおすすめを見るようになっている。そういう風に人類になっていくわけですね。自分の人生を生きているようで、でも最初に選んだのは AI ですっていう、これが人類滅亡より近い怖さです。気づかないうちに人生の主導権を AI に委ねてしまう。その小さなね、違和感を消せずに残せる人が AI 時代、これからの AI 時代でも自分の人生を選べます。ちょっと興味あるんだけどっていうのね、めちゃくちゃうまく出してきますもんね。それをその通りに受け取ってるとですね、だんだん AI にコントロールされる側に行ってしまうという。では AI を全部拒否すればいいのでしょうか。そういうわけにはいかないので、使うか使わないかというよりもですね、何を AI に渡して何を渡しちゃいけないのか、そこを見分けることが大事だというんです。ではどうすれば選ぶ側に残れるのでしょうか。AI を全部拒否すればいいのかというと、それは無理なんですよね。ただ一方で、インターナショナル AI セーフティーレポート2026でも、AI は便利な一方で、悪用誤作動、改ざんなどのリスクがあると言われています。つまりですね、AI は役に立つけど、いろいろ問題がはらんでいるっていうことなんですね。ここで問題があります。MIT、つまりマサチューセッツ工科大学の67人、4週間やった研究ではですね、AI 支援中、フェイクニュース判定の正答率が平均よりも 21% 上がったと。AI ありなら、フェイクニュースを判定することができると。しかしですね、その4週目、1ヶ月後にですね、AI なしで判断すると、正答率は 15.3% 下がったそうです。つまり、たった1ヶ月でもですね、判断力が AI 使ってると鈍っていくっていうんですね。AI はその場ではめちゃくちゃ役に立つんですよ。でも使っているうちに自分で見抜く力が落ちるというんです。これ Google マップに似てますよね。使えば目的地には着くことができるんですよ。ただ、毎回ですね Google マップばっかり見ているともう近所の道すら覚えなくなる。気づいたらもう自分の街でも迷子になっちゃうみたいな。しかも家の近くでどう帰ろうみたいな。かなり丁寧に来てるのに帰宅だけ Google マップで外注みたいな。僕ももう近くのでもやってますもんね。AI もそれと同じだと言うんですよ。下書き、要約、比較、翻訳、練習相手、調べ物の入り口とか、こういう簡単なものはどんどんやってもらってもいいんですけれども、ただ何を最後に信じていくか、誰と関係を持つかとか、自分の体をどう使うかとか、こういう大事な決断、ここを渡してはいけないというんです。これはだから AI に聞くなっていう話じゃなくて、AI に全部聞いた後ですね、最後に一回自分に聞けっていう、これがね、大事なんですよ。だから世の中どんどん流されている人がめちゃくちゃ多いわけなんですけども、これがより AI によって支配的になっていくと、自分
の力で判断できる、自分の本音に正直に生きる人がとにかくこれからの時代は大事だっていうことなんですよ。つまり AI 時代の勝者は AI を使わない人ではなくて AI を使って自分の判断を不得できる人ですね。自分はどう思うのか、何がしたいのか、ここを飛ばすと人生がだんだん AI の言いなりになってきます。見た目は綺麗です、語字も少ない、でも自分で書いた漢字は全くないみたいな。だから2027年というのはですね、もはやもう AI に仕事の面で人間は勝つことができないっていうですねそんなことよりも AI を使いながら自分の判断を鍛え続けることが、大事な節目になる年だということです。では2027年に向けて私たちは何を備えるべきなのでしょうか。怖いのは AI が人間を滅ぼすみたいな、そういう話ではないんですよ。もう AI がですね、似合う服とか盛れる顔とか、何を返したらいいか、どんな仕事したら儲かるかとかですね、どういう人と付き合うべきなんでしょうっていう、その答えみたいなものを先をガーッとですね並べてくることなんです。で、自分では選ぶ気になるわけですよ。でも選択肢がそもそもこれがいいですって選ばれた状態で選んでるんで、選んでるつもりになってるだけで、これもう AI に決められてる。この状況からどうやって脱却するかみたいなだから2027年は大きく人類は二分化していくと。自分の人生を自分で選ぶ側に残れる人と AI の指示に従う側になる人の境目です。いや、なんかすごいことになってきましたね。最後にもう何を信じるかとか、誰大切にしているか、どういう人と付き合うかとか、どんな自分でいたいか、これをね、やっぱり自分で渡しちゃいけないですよね。だけど便利な答えは出してくるみたいなこうだから本音にね、正直になるっていうのが本当に大事なんですよ。もう AI に人生を閉じさせてはいけません。 AI を使って逆に自分の才能、表現、人間関係、未来を広げろと、そういう流れになってくる。そこが大事ですね。しかし本当に2027年から本格的に楽園実験みたいになりましたね。楽園実験っていうのは食べ物や住む場所を完全に用意したら一体どうなるのかというネズミのですねシミュレーション実験なんですけど、人間がその世界に突入していると。で、最終的にはその実験では全滅しちゃうんですけど、その話メンバーシップでは以前やりましたね。ただ、人類が楽園実験と違うのはですね、ネズミと違って閉鎖されてる空間ではなくて、MIT の研究者が言ってたような人間動物園からですね、私たちは出ることができることです。AI の出現で時代が大きく変わっていく今ですね、これから何が起こるのか、どんな流れが来るのかとかですね、そういった未来予測や深掘りを今みたいな話をですね、ライブ形式で私話していますので、表では話しきれない話もたくさんありますから、気になる方はぜひメンバーシップのメンバーになるボタン、またはチャンネルページから参加してみてください。またこの話一般動画でやってみても面白いかもしれないですね。興味ある方はチャンネル登録してフォローしてみてもらえればと思います。今日の動画面白いと思ったら高評価、ハイプで応援してもらえると嬉しいです。それじゃあまた。